よいしょ。はい、皆さんこんにちはかこんばんはかな。今はね5時半ですね。もう5時半が少し真っ暗でですね、もう今日はちょっとくんむりですね、鹿屋は。あとはね、今日は私お仕事は旦那さんはさつまいも中学、里芋中学ですね。そしたら私は3時から落花生の中学2つ蹴りできましたですね。今度はみんなね、いつもせんちゃんパパヤはどんな感じかな、今ってね見たい見たいって言った人、今度私今日はね動画パパヤに皆さんに見せたいです。まあ台風は、あとはですね、台風あとはね、ちょっと葉っぱね、もう葉っぱダメだったですね。本当私はね、今年はね葉っぱ、これパパヤに葉っぱに売るかな、1キロね200円って200円か300円って、もうどんどん葉っぱないです、葉っぱはないです。今10月ですね、今10月の今日はね、今日は10月の12日ですね、月曜日、今日は月曜日の12日、10月。もうさ、だいぶ寒いかった。皆さんもう鹿屋はもう少し涼しくなった。夕方と朝は寒く、少し寒いで、お昼はそんなもないけど、こんな私はね、パパヤも、これはまあ、今大体は1個は1キロはあるです。まあ、あそこはね、私の契約は、まあ、こんなフレまでは、休学、こんなフレまでは、もうする、11月に霜降る前に、休学ですね。こんな感じ。もうこれは一個は生きろできるですね。こんな感じは一つは、まあ、10キロ分あるかな。まあ、そうだよ。10キロはあるです、一つは。まあ、ここは背、ここハウス中はね、結構背高いで、もうこんなんだよ。けどね、多分寒くないじゃまだ大丈夫みたいです。こんな大きいもあるよ。ここは1キロを超えてるよ。ここも結構、これも大きいだよ。もうだいぶ真っ暗になるよね。ほら大きい。これはね、もう黄色になるですね。もう焼き、これも2キロかかるですね。こんなのもったいないかった、葉っぱは。まあね、良さ人は見に行ったら、こんなはまだまた新しい出たらね、まあ大丈夫って、まあ大丈夫けど何キロできるかな。まあできるだけで、いやー、これですね。ほら結構これあんまいっぱいなってないけど結構大きいよ。私もね結構取ったからね、私取って、行走に友達とか東京に売ってきた。こんなこれ長いのパパヤもあるよ。この生きろ巻いて真っ暗です。今早く帰る、あっちの畑、あそこの畑の見せたい。あっちはまあなんとか取れずですね。今から私、明日も100円も準備、野菜もしたいです。これ私の落花生、今日の漁獲。もう落花生は結構、もうね、私中学しない、もう寒いなったら葉っぱね落ちるから、どんどん毎日忙しいなる。はい、あそこ畑行きましょう、はい。ちょっと少し真っ暗だってですね、まだね、ここ畑ですね。こんな感じ、なかなか大きくないですね。こんな感じ。まあ、一個は500グラムはあるですね。ここは500グラムからね。まあ、ちょっとね、台風やれたからもうこんな感じですこんな感じです。あいしょ、ちょっと見えないね、暗いなった。まあいいところもあるですね。いいところはね、低いところは、あら、こんな感じ。ちょっとやった目、こんな感じ。よいしょ、あー見れないなった、真っ暗。わお、ここ大きいあるよ。ここ
2、3個は倒れて枯れたもあるね。わあ、これ大きい。大きい。いいね。まだいいから。はい、もう帰ります。はい、皆さんこんばんは。いつもせんちゃん動画毎日見てくれてありがとうございます。今日は月曜日、中華す10日ですね。今はだいたい7時フライで、私は野菜は明日から始めて100円出すですね。今私大根葉っぱ100円です。今洗って袋で、明日100円のお店、実際お店出そうかな。今は、4種類ですね。1番は大根葉っぱ、2番は里芋、3番はさつまいもですね。さつまいも、ベンハルカ100円と、ごぼうはね、ごぼう、あと2、3日まではあるですね。ごぼう100円です。これだけ種類ですね。これは落花生、私4時から落花生の収穫。ちょっとはね、もし噛まってるけど、実入ってる。こっちも、今日は2つチェリーの収穫ですね。明日、土佐市場持っていきます。こんな感じ。今日は、今から毎日、100円、出すの楽しみです。いろんな野菜、今から、ピンマもあるですね、ピンマ。ピンマナスビも今からあるですね。はい、以上です。今も遅いなった、今7時フライで、もう今から帰り、ご飯食べて、今日は子供、学校はもう休み、家に待ってる。はい、明日。はい、以上です。毎日、お仕事お疲れ様。また明日も楽しみ、お仕事頑張ります。今日は最高まで見てくれてありがとうございます。カレー野菜です。